白身タラフライ、禁断のタコボイル、ワンカップ。ケイチです。今南海本線の難波駅に来ております。ここでコスパ難波駅構内飲みをさせていただきます。もう私ね、ここで何回飲んだかって、もう何百回飲んでるんですよ。レパートリーの中の一つをご紹介させていただきます。おつまみとしてはこちら、中村商店。ここのおつまみめっちゃいいんですよ。曜日によってね、安い日があるんですよ。今回は水曜日なんで、白身タラフライ大が2枚入って100円です。前回はコロッケ30円動画アップさせていただきました。おやつコロッケ、これ今日は普通のお値段なんですね。今日は白身タラフライ2個入って100円、要は1枚50円ということですよね。これとプラスですね、お寿司は安いのはもちろんですね、美味しくやる。いやもう今回お寿司じゃなくてですね、禁断のタコボイル、これ税込みで309円です。まずは会計して難波駅構内に入ります。はい、購入いたしました。白身フライ2枚にタコですよ、タコ。だいたい今日のおつまみとしては、アルコールは日本酒系または焼酎系プラス炭酸系ですよね。駅構内入ったところにセブンイレブンがあるんですよ。そのセブンイレブンのところで買います。今回の動画はどっちかって言ったらがっつり飲むっていうわけじゃなくて、なんかサク飲み、家に帰る前にちょっと飲みたいなっていうところあるじゃないですか。そこでコスパ最強で飲むというね、こんな感じ。いや、このプチモールあるじゃないですか。おつまみとしてのポテンシャルは少しあるんですが、アルコールはさすがにやっぱ駅構内の自動販売機にないですよね。あと横に自撮りコーナーがあります。最近は肌美人プレミアムで1200円という自撮りができるみたいです。このままラピートのところまで向かいます。空港線の9番線ですよね。ここから上がれてセブンイレブンに行くということですよね。お、ラピート来てるし、ラピートでも言うてる前に出るんですよね。もうなんか今日乗るぞっていう時じゃないと、やっぱりなんていうか時間の余裕ないじゃないですか。買ってって言ったらなかなか難しいんで、こういう時は駅飲み最高です。ラピート乗る時は絶対アプリから予約した方がいいです。通席あるですから2対2なんですけど、アプリから予約すると同じ金額でスーパープレミアムシートみたいなね乗れるんですよ。これ2対1ですか。この1のところ乗れたらいいですよね。よっしゃ、アルコールを買いましょうか。もう金麦ですね。金麦とワンカップ、袋お願いします。年齢確認をお願いします。はい、487円。今回の私が飲むところ、この7番線ですかね。ここね、結構皆さん飲んでるんですよね。実はラピート、もう一つの向こう8番線のラピートのところがありまして、そこはすでに飲んでる方がいらっしゃいました。早速いただきましょうか。金麦です。うますぎる。もうほぼノンカットに近いぐらいの編集になるかと思うんですよね。もうそれぐらい本当にサクッと飲んで帰るっていう感じになります。先ほど私が買った中村商店なんですが、めちゃめちゃねコスパ良くて、お寿司はそうなんですが、やっぱりこう揚げ物系ものすごくいいんですよね。もうこういう白身フライビールめっちゃ合うわけ。今日は結構飲むんですか？いや、先ほど隣の方が今日どこで飲んできたんですかっていう話をしました。いや、長居しないっていうのは大事ですよね。はい、ここでタコです。タコブツめちゃめちゃうまいよ。いや、最高かよっていう感じです。
南海本線って和歌山行く方と関空に行く方あるんですね。それが泉佐野で分岐点があるんですよ。後半の方では三崎公園から棚川線ってあるんですよ。その棚川線からの老舗居酒屋飲みみたいなのもありますし、あと紀の川から加田線っていうんですよね。この加田線から加田まで行ってですね、国民休暇村加田まで行くっていう、そこで飲むのもいいですよね。タコめちゃめちゃ新鮮や。この中村商店で買ってこの駅飲みっていうのは、実はですね、私じゃなくてその先輩が飲んでまして、コスパ飲みできるということで、そこでご紹介していただいたんですよね。初めは私も中村商店の寿司を買って、そこでラピートとかサザンで飲み鉄っていうのをさせていただいたんですが、それよりさらに飲みたいってあるじゃないですか。その時にこの駅ホームで柵飲みね。はい、次はタルタルをかけました。金麦めっちゃキラキラしておりますね。まあ桜バージョンですね。あ、うわー美味しい。いやでも本当に何ていうか、この中村屋商店ができてから本当に南海本線の駅飲みかなり充実したっていうのをもう皆さんも言ってますし、私も本当そう思うんですよね。そこでちょっとね、新鮮なもの売ってるんですよね。ワンカープ、ちょっと今昼飲みしております。今日飲んできたんですか？いや、これから西成飲みに行くと。いや素晴らしいじゃないですか。プリプリ。次はタコの頭のところですね。このタコの吸盤のところ、うまっ。いやちょっとなんていうんですかね、タコ今めっちゃ高いんですよ。今回私タコ買ったじゃないですか。あれぐらいの量っていうのは400円ぐらいっていうのは当たり前にスーパーで売ってるんですよね。その中で200円台で売ってるんですよね。それは買ってしまうでしょう。今回はどっちかって言ったらこういう鮮魚っていうか生物系っていうのは買うつもりはなかったんですが、コスパいいじゃないですか。だから買っちゃいました。8番のところ今飲んでるわ。いや南海本線はちょっと前ぐらいですかね、地下1階にフランクフルトを売ってたんですよ。そのフランクフルトを食べてもう何十人単位で飲んでたんですよ。本当に飲んでたんですよ。そのあたりガブッと食べて好きなアルコールを飲んでね、その店がねなくなってですね、その方々はさあどこで癒しようみたいな感じになった時に、この7番ホームのところで隣の8番ホームですよね、そこで軽く飲むっていう。で時代とともに変わってきた。はい、最後のワンカップいただきます。ごちそうさまでした。美味しくいただきました。もう実質私何時かもう10分ぐらいしかいてないかなっていう感じでもう柵飲みをさせていただきました。もう長居をするというよりか本当に駅飲みのスタンスとして私の考えなんですが、例えばコンビニでおつまみとお酒を買うと、そこでグイあとはもう食べると。でグイ食べでだいたい5分から10分で電車に乗るという、そんな感じですよ。ということで今回は南海本線の難波駅で柵飲みさせていただきました。ケンリチでした。大切に思う気持ちをどう伝えればいいかわからない今のままでも未来は平気でしょうか。後悔はないですか。嘘はありませんかと聞けたらどんなに楽だったでしょうか。